17歳高校3年生のゆかです。最近私がすげえと思ったことはガウチョパンツです。裾が長くて七分丈で履き心地がいいファッションです。すごい可愛いので私も履きこなしたいなって思います。あ、こういうあの流行に気を使い始めたのうちの番組。この4月からガウチョパンツが流行ってる。スティーリー・ダンにガウチョっていうアルバムがありますけど、なんかね、カーボーイみたいなものの存在のはずですよ。多分でそういう人たちが履いてたパンツなんでしょ、きっと。いや、それよりも、あの、この人が私の時間をっていう顔して見てらっしゃいますので、それではお送りしております。日本放送ミューコンプラス、今夜の生放送のスタジオのゲストは、この方です。はい、こんばんは。ミューコミプラス、水曜アシスタントの、桃地方、嗣永桃子でーす。すみません、あの、今週リニューアル後一発目の放送なんですね、水曜日。あの、すみません、誤解を招きます。いやいやいや、エイプリルフールですけど、本当です、本当です。今自分で今いい理由カード切ってくださいましたね。本当です、本当に投げました。気持ちは、気持ちはね、はい、気持ちはあの、それを嗣永さんだけの気持ちに留めておいていただいて、あの、水曜日空いてんですよね、いつも。そう、水曜日だけ確かにあのアシスタントさんいないの確かなんですけど。でしょ、私空いてんですよ、毎回毎週、まあ、この時間にね、はい、生で来れてるのは確かですしね。はい、あの、すみません、あの、明らかに誰かが今今スタッフすごい能動的なディレクションするようになったね、いつの間にか。とりあえずこれで、あの、今相手が、あれでしょ、あの、危険なボールがこぼれた瞬間にクリアしたやつがいたでしょ。まあ、ということで、あの、まあ、本当にゲストとして、はい、来ていただいたのですが、はい、ただ嗣永さんには今聞かなきゃ、あの、すいません、はい、今僕が嗣永さんって言った瞬間にボールカットにしたの、なぜなんですか。ももちって呼んでいいですよ。いや、あの、言いたいことは分かるんですけど、はい、あの、意外にアイドルの方と仕事をするときに、うん、相性で呼べないタイプの人間なんです。すいません。あ、そうなんですか。はい、恥ずかしいじゃないですか。顔に似合わずそういう方。顔に似合う、まあそうですね。あの、どちらかというとあの、ずずしいタイプの顔してますけど、ね、はい、あとですね、はい、これは一番初めからね、これまでも失礼かもしれませんけど、嗣永さんと話をしていると、うん、40代50代のベテラン女優さんとラジオやってる気持ちになるんですよ。いや、23成り立てですよ、桃地。本当なんだよね、それね。はい、本当です。本当に23歳ですよね。本当に、ね、なんか、なんですかね、23どうやってやったら証明してくれるんですかね。いろんな人に言われる。言われます。なんか、幼く見られる時もあれば、もう高校生とかに見られる時もあれば。そうですね、見た感じはね、なんか、疲れた顔は30代のおばさんみたいって言われたりとか。年齢不詳です。そうですね。あと、ただ一つだけ言えるのは物腰でしょうね。みんな感じたの物腰で、あ、嗣永さんのベテラン感っていうのがあるんですよ。いやです、フレッシュに頑張ってますよ。嫌、はい、ですとフレッシュがうまく使いこなせてる時点でフレッシュじゃないです。うん、フレッシュです。フレッシュです。で、あの、嗣永さん、でも今日、はい、今アイドル界披露しといえども、うん、一番話を聞きたいアイドルであることは間違いないです。おお、それは本当。やった、だってこの3月に、はい、こうベリーズ工房、はい、も時代を作ったと言っていいアイドルでしょう。そんな、ありがとうございます。でも、その活動の、まあ、停止をね、はい、発表して実際にこう武道館で、はい、もうそこの状態に入ったわけじゃないですか。はいはいはい。で、これからまた新しいカントリーガールズというユニットを始めるだけでも話題なのに、はい、その中にプレイングマネージャーとしている、はい、この両方の話がもうできる人は今世界中で嗣永さんしかいないわけですよ。なっちゃいますかね、選ばれし人材。ちょっと褒めるとすっごい越に入る感じがこう、そうですね、確かに。でも事実なんですよ。はい、まずはこう時系列に沿って、はい、こうベリーズ工房のお話からちょっと聞きたいですけど。どうぞどうぞ。このね、まあ、武道館で、はい、まあ、こう幕を閉じたわけじゃないですか。うんうん、で、その時にあの、こう、まあ、いろんな方が号泣する中で、はい、最後まで嗣永さんだけ涙をこぼさずに、はい、喋り切ったという、うん、なんか、みんなが泣いたらその後の歌がボロボロになっちゃうと思ったら意地でも泣かないと思って、したら本当に、まあ、MC とかは涙が出なくて、もうその後大変ですよ。4日以降冷めた女だってすごいいろんな人から言われて。今のいい話のところをセットで自虐で終わらせるのはやめてって。本当なの、本当に、本当に、本当冷めてるよねとか言われて、私としてはやっぱ笑顔で終わりたいっていう気持ちが強かったから、頑張ってこらえてこらえてこらえた結果だったのに、なんかすごい周りからそうやって言われちゃって、なんか許してにゃいっても本当冷めた目で見られて切なかったんですけど、でもライブ自体は本当に大成功に終わったのでよかったなって思ってます。なんで嗣永さんはそう照れ屋なんですか。え
いいじゃないですか。だって伝わってる人たちにはビンビンに伝わってたでしょう。そうですか。そのプロ意識で泣かなかったというのは。ハロー。あそこで全員泣いてたらやっぱりビリーズ工房は伝説のグループじゃなかったんですよ。伝説作っちゃいました。いや、伝説だったと思いますよ。私を筆頭に。そこを、まあ、本当に思っている部分もちょっとあるというところが杉浦さんのいいところだと思いますけど。いえー、素直になってくださいよ。いや、20% ぐらいで 80% サービスで言ってるの分かりますけど。分かりますけれどもいいなと思います。うん、が、だって、ビリーズ工房ね、こう一回幕を閉じたから言えるんですけど、はい、最後の最後まで見たくないところ見せなかったアイドルなんですよ。あ、そうなんですか？努力してないところとか、私利私欲に走るところとか、お互い傷つけ合うとか、そういうの一回もなかったんですよ。まあ、傷つけ合うのはちっちゃくやってましたけど。貼ったから見ててね。はぁ、なんかでも、いろんなアイドルさん見てて、ビリーズ工房のメンバーは全体的にサバサバした人が多かったなっていうのは、すごく思いますね。もうすごい、これ何回か僕行ったことあるかもしれないですけど、うん、ジェットコースターにみんなで乗りに行く動画を見たときに僕はそう思いましたからね。なんか、何年前ですか ?7 年、8年ぐらい前ですよね。結構前だと思いますね。そんな頃の動画まで。はい。把握していただいて。把握していただいて、武道館で中根嗣永さんが唯一号泣していると言ってもいい動画が1個あるっていう。可愛いですよね、ジェットコースター。可愛いです。その時は6人が誰もゴロ号泣に付き合わないっていう。逆ですね、逆。のがありましたね。7年後逆になるんですよ、それが。というのがありましたけど、あ、それで、そうだ、一回幕を下ろしてから、はい、メンバー同士でなんかやっぱり、話はしたんですか？みんなで集まってっていうのは、まあ、打ち上げ？はいはいはい。ぐらい。で、そっから、私は、カントリーガールズの方に本格的に活動になっちゃったので。本当にだって休みないですもんね、その間ね。4日からずっと、嬉しいことに働いて、で、3日に武道館があって、4日からもうカントリーガールズなんですか？はい、あ、でも6日、3月6日に23歳の誕生日を迎えて、バースデーイベントがあったので、そのリハーサルだったりとか、あとは3月7日から、その発売されたメジャーデビューシングルの、いろいろ、活動があったりとかして、ですね。もうすみません、プロっていうか、もうエグゼクティブの世界ですよ、もう。いや、でも逆にちょっとこう、休まずに突っ走ったから、こそなんか良かったのかなって今思います。一段落してリリースして考えにふける時間があったりしたら、はい、やっぱりグッと来てしまっていたかもしれないとかなんかいろいろ考えることがあったのかなと思うんですけど、考える暇すらなく来れたので、すごい勢いに乗ってメジャーデビューできたなって思います。じゃあ今嗣永さんに、はい、今嗣永さんの所属グループはどちらですかっていうふうに聞いたら、はい、もうすっとそれは、まあ、公式ホームページにも書いてあるように、それはカントリーガールズ。もうすごい、公式ホームページも書いてあるようにって、すっと公式、ちゃんとこう、広報マンとして正しいことが言えるみたいな感じ。オフィシャルです。はい。じゃあ、それで、まあ、もう本当に、もうベテラン中のベテランの中の、プロ集団中のプロ集団から、だって10年アイドルやってるグループないわけですから。もう11年ですけどね。そうですね。はい、正式には。このね、このね、もう本当に、プロ集団、エキスパート集団から、はい、逆にカントリーガールズは、嗣永さん以外は、まあ、当たり前ですけど、メジャーデビュー経験のない。はい、そうなんですよ。皆さんが揃っての6人組。はい。なわけじゃないですか。はい。はい、全然違うでしょ？そうですね。だから、みんなに、こう、いろいろ、こう、ダンスのことは正直教えられないんですけど、上手くないから。そんなこともないですけど、ね。いや、これ、ここはこうした方がいいよとか、礼儀とか、うん、まあ、技術的なものも含めて、教える代わりに、私は最近、若さを吸い取っていて、5人から。なんでだから、もう、型のできた表現が用意されてるんですか？本当なんです。いろんな握手会とかしていても、あ、ももちなんか若返ったねってすごい言われて、はいはいはい。で、実際に鏡を見ても思うし、両親も言うし、あ、これ本当のやつだと思って、今は経験と若さをブツブツ交換してる感じ。なんです。あ、そんな経済がカントリーガールズの中で、やり取りされてるんですか？はい。ギブアンドテイク、いい感じです。ギブアンドテイク、そうね、はい。いや、技術はいくら渡しても減りませんしね。そう。若さも向こうもまだコンコンと湧き出てくる。そうです、そうです。いいバランスでできてるなって思います。でもこう動画とかもいっぱい公開されてるじゃないですか。はい。でも僕は拝見すると、うん、あ、すごい、アイドルってやっぱり技術なんだってちょっと思うんですよ。そうなんですか？細かい技術で、撮られてる時のもう 0. 何秒の、動きが違うじゃないですか。あら。でも、ただ、ウィウィスさんもウィスさんで、ファンとしては嬉しかったです、ね。そうなんですよ。部分でしょうけど。逆に、両方を楽しめるのがカントリーガールズだなっていう、この売り込み。
もうなんだろう、あの農協の人が新製品売りに来たみたいな完璧さですもん。うちの子いいですよ今。ですよね。今見ないでいつ見るのって感じ。ね、一人猫の一人ずっとこうベテラン農家がね、他の若い農家が頑張って育てた商品を取りまとめて入荷されてるわけですよね。そうです、頑張ってますよ。でも確かにあのそういうあの手慣れたアイドルの良さとあのフレッシュさのいいとこの曲がいきなりデビューシングル来たって思いましたよ。はい。本当古い曲調とかサビとかものすごい懐かしい感バリバリなのに、うん、はい、なんか新しいんですよね。80年代アイドルの曲をちょっと意識している部分はあるんですけど、実はこの曲は私がベリーズ工房って活動していたってこともあって、私以外の5人で会場限定シングルとして発売する予定で、ことがそれで進んでいたんですけど、あのちょっと6人でやってみる機会がありまして、それがまあ大好評でメジャー大好評の時に、そう、だからこううまいこと間が入ってますから、大好評で評判良くて、評判良くて、でポポーンとメジャーデビューっていう感じになったので、波は来てるなって、だから乗り遅れないように意地でもしがみついて波に乗ろうって今思ってます。今週タワレコのチャートもすっごい上位にいますからね、ちょっとその曲聞いていただきましょう。はい、では曲紹介をお願いします。はい、カントリーガールズのメジャーデビューシングルの中からこの曲を聞いてください。愛おしくってごめんね。これオリコン3位だったんですよね。そうなんです、ありがとうございます。今デビューからいきなりその週1位でスタートするグループないですよ。いやだから本当に驚いているんですよ。私実際ちょっとあんまり順位とかにこだわらないタイプなんですけど、今すいませんすいません、口はそういうことこそが一番こだわってる気がしますけど、いかがですか。あの常に私自分がナンバーワンっていう意識が高いので、あんまそういうのを気にしないタイプなんですけど、はい、でもファンの方とかメンバー5人が喜んでる姿を見て、やっぱ素直に嬉しかったので、うん、ありがとうございますの言葉でいっぱいです。今のがちょっと今までと違うポジションで喜んでますよね、プレイングマネージャー。なんか親目線じゃないですけど、おいおい、そのメンバー今5人いるんですけれども、5人が成長していく姿を見るのがめっちゃ楽しいです今。なるほど、じゃあジャケットで1人だけちょっと面積が小さくても、これはね不満だらけ、カントリーガールズで愛おしくってごめんね、聞いていただいておりますが、恋泥棒との両平面ですよ。もう1曲の方もめっちゃいい曲、はい、ってことで CM の後ももう少しお付き合いいただきます。ジャケットちっちゃいんです。ジャケットちっちゃい話は CM 中に僕にだけ聞かせてください。ちっちゃいよ、ちっちゃすぎる。放送に載せなくて大丈夫ですよ、放送に載せなくて大丈夫です。やだな。すごい。あ、漫画家の水品貴之先生が今日のももち可愛いなって思いっきりつぶやいてくれる。今日もだよ。でも言われるんでしょ最近。最近世間でももちって実は可愛かったんだねってすっごい言われるんですよ。ネットニュースになってました。そう。びっくりするんですけど。実は可愛かった次永桃子っていう記事になってましたから。そう、何なんですかね。あら。ないないなに。これが聞こえてきたら、あのリスナーからの質問タイムです。生放送で。ね、他のメンバーはほとんどこの時間の生放送に来れないのに。全員で来れないです。18未満なんで。ですよね。つぐながさんだけが生放送対応していただけるということで。やっほー。今日はカントリーガールズのプレイングマネージャー、つぐながももこさんにお越しいただいてますんで、つぐながさんに質問をしたいというリスナーの方から、一人選んで電話が繋がってるということなんですが、呼んでみましょうか。もしもし？はーい。あ、女子だ。もしもし。女子いいの？私、女子。はい。女子ファンほんと少ないんですよ。あ、そう？だから、はい、うん、え、女の子ですか本当に。はい。なんでそこに疑いかけちゃうんですか。いや、エイプリルフールだから。あ、そうか、ありがとう。ちなみに、あの、お名前と、失礼ですけど、お年をお伺いしてもいいですか。あ、小川千明と申します。19歳です。年下、寝なくて平気。いやいや、あの、大学生普通に起きてると思う。そっか。19歳。19歳、大学生ですよね。はい、そうです。大学生。で、ちなみになんか、バイトとかやったりしてます。バイトは塾のバイトをしてます。リアルだ。塾の先生とかなんか監督員とかそういうのやってらっしゃる。いいですね。はい、わけですね。で、ちなみにこのメールもらったの読んじゃっていいの。はい。突然ですが、ももちは私の理想の女の子です。おー、どうした。今どうしたって言ったらラジオの向こうから毛をされた感じが伝わってきますけど。電話の向こうから。で、アイドルとして生きているももちを見ると、いつも自分も負けないで頑張ろうという気持ちになります。うん、信念を貫いているももちは本当にかっこいいです。ちょっと、やっぱ思う？
思います、思います。そうだよね。お目が高いね。19にして。すごい。千秋さん、今までも嗣永さんのことお好きで、はい、いろんなメディアでご覧になってるわけですよね。はい。こう、イエスしか言えないクエスチョンが飛んでくるこの感じって、今初めて体験してどう思われますか？いや、でもそこもまた、可愛いって思うじゃないですか。魅力的だよね。はい、はい。チェックが早い。ほら、ね。みんなそうやって言ってるの。うん、わかります。みんな。みんな。大丈夫、大丈夫。代表でしょ、代表でしょ。リスナー代表ですけど、もうみんな思ってます。みんな思ってます、ね。みんな思ってるね。で、じゃあそんなリスナー代表の、嗣永さんのこと可愛いと思っている代表の千秋ちゃんから、嗣永さんに直接質問をしていただけると嬉しいんですが。なんだろう。私の理想であるママチーの、もし理想とか、目標とか、憧れにしている女性がいれば、教えてください。うん、ああ、ももちは、これほんとね、ほんとに松田聖子さんが憧れなんですよ。ああ、ほんとに。これね、説得力が、他の人が言うのとは2枚ぐらい違う説得力がある。ね、ずっとアイドルやってたいの。ああ、そうですか。そう。はあ、はあ。松田聖子さん今もアイドルじゃないですか。はい。で、ほんとに松田聖子さんみたいにずっとアイドルやりたくて、カントリーガールズは10歳年下の子と一緒にやってるんですけど、最年少の子とは。はいはい、やっぱおばさん扱いとかされるんですよ。23なのに、まだ若くてピチピチなのに。そうですよね。ほんと、確かに23だったら全然おかしくないんだよ。そう。どう考えてもおかしくないんですよ。でもなんか、周りも、だし、私もちょっと麻痺してきて。私も。そう。あれ、23でアイドルダメなのかなって。いや、そんなことないですよ。じゃないですか。うん、全然。それを今改めて思ったから、うん、ずっとアイドルやりたいなっていう意味も込めて、憧れは松田聖子さんです。松田聖子さんってまだお会いしたことってないですか？ないんですよ、これが。対談やりたいって言ったんですけど、ええ、ちょっと断られ。スケジュール的にね。まあそうですよね。はい、まあお忙しいでしょうし。はい、スケジュール的に、ね。本当にスケジュール。多分。松田聖子さん側から見たときに、あれはちょっとって言われてるんじゃないですかね。スケジュール。ぐいぐい来られても困るみたいな。事務所の方からスケジュールの調整がつかなかったっていうふうに言われたんで。はぁ、ね、なんかでも松田聖子さん側からすると、私がアイドルとして認めたっていう勲章を勝手に持っていかれそうな感じとかが。確かに言いふらします。言いふらしますけどね。確かに言いふらしますよ。言いふらす。はい。スケジュールです。スケジュールです。スケジュール。スケジュール。はい。ということで、千秋ちゃん。はい。今の嗣永さんの答え、確かに納得は相当いくよね。ですね。以前もおっしゃってましたよね。ごめんね。同じ回答しかできなくて。あ、でも、やっぱりそうなんだなって思いました。そう、本当なの。そうですね。はい。本当のことだったら、ごめんね。2回同じこと言ってみたいな、別にないですから。そうだよ。本当のことなんですか、ね、だから、ぜひさ、千秋ちゃんもさ、ももちみたいなアイドルになってよ。笑うと。なんで笑うの？しきくにもしん。めっちゃ受けてる、めっちゃ受けてる。なんで、今の確かに嗣永感超出てましたから。本当に。今聞いてる人たちが、あ、これこそ、嗣永さんみたいな感じでしたから。なってよ。いやー、なって、はい、ね、なってって言われて。頑張ります。はい。千秋ちゃんがすごい本音で来てくれたんで、最後、シェア工事例で頑張りますって言ってくれる、この感じ。頑張れ、応援してる。なりたいって言ってないから。応援してるね。いろんな意味でね。はい、前向きに生きることも、ね、そう、いろいろ頑張って。はい。ありがとうございました、はい。ありがとうございました。ありがとう。でもこう、19歳の女子からの質問に答えてもらったわけですけど、うん、今も話ありましたけど、最高で10歳差がある。そうなんです。わけでしょ？小関舞ちゃんっていう子なんですけど、でもしかもちょっとキャラも被ってて、でも10歳下の子とキャラが被るっていうのはどういうことですか？なんか、その、自分大好きキャラみたいなやつが、はいはいはい。被ってて、はいはいはい、その、私可愛いしとか言い始めて、はいはいはい。で、ももちゃん鏡の前に、ぐっと連れてって、はい、鏡あ、鏡の前。ミラーミラー。はいはいはい。で、見てごらんって。うん、ももちの可愛いでしょって毎日言ってるんですけど。意外に、何を、何なのそれ、何かのこう哺乳類が自分の方が上位であることを示す行動みたいなのが。いや、だから、おかしいじゃないですか。6人中2人そういうキャラっていらないんですよ。同じグループの中に。あ、今それプリングマネージャーとして、はい、このチームに同じタイプの選手が2人いるぞ。違う違うっていうふうに思ってるの。だからそこも含めて年齢もだし、そのちょっと被ってる部分もだし、尾関前には今すごい注意して見てます。注意して見てる、はい、お前が同じ行動を取り始めたら違うと、はい、現実注意、はい、ちなみに今プレイングマネージャーというのは、はい、まあ、それこそアイドルのことをよく知らなければマネージャーはできないわけですよ、うん、確かに、でアイドルをまあ自分としてもやり続けてきて、うん、今回はやりつつ、うん、でしかもアイドルを、まあ、この人でどう考えても詳しいわけじゃないですか、はい、きっと今ねこう相対的に見て、うん、カントリーガールズ、うん、ここが見どころだっていうのは今どこですか？やっぱり先ほどヨッピーさんもおっしゃってくださったように、新人と私みたいな10年選手が一緒にやっているっていうの
はなかなかないと思うので、そういう化学反応を楽しんでいただけるんじゃないかなっていうのが一番だし、この今流れている愛おしくてごめんねっていう曲はすごいキャッチーな曲なので、あの曲にもやっぱ恵まれたなってすごく思うので、あの勢いのあるんじゃないかなって、本当に評論家みたいですけど、心から思ってます。なかなか俺に出演してるアイドルの人が曲にも恵まれてって言うところを俺初めて聞いたいや恵まれたんですよ。でも本当だよね、本当に思う、本当に。でしかも先ほども言う通り、はい、このグループ他に僕多分今まで何百組も見てきてると思うんですけど、はい、いないですもん。そう、だからそこチャンスだと思って頑張りたいしっていうのもありつつ、でもごめんねっていうフレーズが印象的 でダンスにもごめんねダンスっていうのがあって、ごめんね売りをしてるんですよ今、で許してにゃんがあるんですよ私には自分のLINE もう待ってください、あれカントリーガールズ許してにゃん使ってるんでしたっけ。いや後輩は恥ずかしくて嫌だってやってくれない、一緒にはやってくれないから。そうなんです、だからそこの、あの謝罪ブームみたいなのも来ているので、まあ、ごめんねが来たら来たで、まあ、許しねもう便乗でもいいから、はい、時代を謝罪ブームさすがわかりました、はい、じゃ あの今回流れが来てることはもう一人のプロデューサーとして感じると、ブレンゴイズとして感じるし、この勢い逃す手はないぞと、はいはいはい、じゃあもう前向きに今だって全く緩める気ないわけですもんね。何をですか、活動とかもベリーズ工房からの勢いでダーンと来て、はい、このままもうせっかくこの勢い乗り切ったんだから、はい、行きたいですね、行くとこまで行くと、はい、じゃあもう今後の活動の予定も結構がっつりやるわけですよ。そうです ね、これ愛おしくてごめんねと恋泥棒が絶賛発売中で、日付が変わって今日夕方4時から、お台場ゼップダイバーシティ東京で愛おしくてごめんね恋泥棒の発売記念握手会、はい、そしてイベントの方もありまして、はい、ハロープロラとキュートも一緒に出演してアイドルフェスみたいな感じなんですけれども、そこのイベントにも出演させていただきます、うん、他にもですね、カントリーガールズはオフィシャル YouTube チャンネルだったりとか、Google プラスページももう相当ガンガン、いろんな動画がアップされたりしてますので、はい、ね、なんかあとは今アイドルファン的に嗣永さんが言おうと言いまいと、うん、みんながあの島村うたちゃんでしたっけ、そう気になってますよね、うたちゃんフィーバーね、ちょっと起き始めてますよね。なんか、セリフがあるんですけど、はいはいはい、愛おしくてごめんねの冒頭にそのセリフを言った後にファンの方がふーって歓声くれるじゃないですか、それに照れるうたちゃんが可愛いって言って、すっごいもう歌ちゃんだったんですけど、まあ、そこをちょっと一回ももちに目を向けるように、あの活動しました。頑張って、もうプレイングマネージャーなのに、やっぱりメンバー内競争のところにもこれがあってことのアイドルだと、はい、すごい、もう手抜かないぞと。そうです、もう私も、あの大人げないって言われながらも、いやいいんだと自分をいっぱい出していくので、5人も負けじと自分を出してもらえたら嬉しいなって、こう相乗効果でって思ってます。あの僕冗談じゃなくて、あの松田聖子さんお会いしたことあるんですけど、本当にこの人なってると思う、将来絶対なってると思う。なりたい、なれると思いますよ、お願いならして。あのじゃあ松田聖子さん、あのもしよかったらスケジュール開けてみると僕悪くないんじゃないかと、勝手ながら思います、はい、ということで今夜のゲストはカントリーガールズからプレイングマネージャーの嗣永桃子さん、会えてみましょう。桃地ありがとうございました。ありがとうございました。CM の後は小学館のサポーターズプラスです。